は全城に停まります。この列車は2両で運転しております。
側です。ドア横のアクセルのボタンを押してお降りください。お出口は右側です。お降りの際はドア横のアクセルのボタンを押してお降りください。お乗り換えの案内です。大本線上り特急津軽2号松江行きは1番線から10時17分。お持ち物、お忘れ物なさいませんようお気をつけください。本日も JR 東日本七尾線ご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点の大館です。